いた。うまいこと食べたな。この部屋にいることすら俺をイラつかせたけど、疲れをまとい床にへばりつき眠った。東京を見下ろすとネズミ色だな。ちっぽけな日々があり余る壁から逃れるように街へ飛び出すと冷え切った風に取り残されちまった。街角の白い街灯がとても優しかった。街が見えてきた。ビルがいっぱいだ。負けないでってささやくあの子のように見えた。エンジン地形な。鳥が巻き込まれるとやべえんだよな。街までのハーフラインアクセル踏み込むスピードに目をやられ退屈が見えなくなるまで少しぐらいの時は無駄にしてもいいさ。色あせた日常につぶやく俺にとって俺だけが全てというわけじゃないけど、今夜俺誰のために生きてるわけじゃないだろう。相当高度上がったな。街がビルが豆粒だ。うわうわ行くわけのない旅をない慰めのない旅をない雲海が見える高度まで上がってきたな。お、遠くに富士山か。見飽きた街を通り抜けて寂しい川の上を走った。追い抜いたトラックの向こうに闇に埋もれた日常が見える。あの頃わけもなく笑えた俺の友達はみんなこの足を死に物狂いで走った。やっぱり富士山っつうのは存在感あるよな。かっこいいな。これが全部実は8つあるんですよ。なるほど。来てここにお泊まりになってはっと青みがかってね。あまりにあ、なるほどね。